ようこそ。この動画では iPhone のホーム画面のページ全体を非表示にする方法をご紹介します。ホーム画面のページ全体を非表示にするには、まずページの空いている部分を長押しし、次に iPhone 画面下部のドットの列をタップします。こうすることで、このページ表示画面が開きます。そして、ホーム画面のページを非表示にしたい場合は、その下の丸印のチェックを外すだけです。その後、完了をタップします。これで非表示にしたページが実際に削除されました。いつでも再度チェックを入れることで、ホーム画面に戻すことができます。以上が手順です。ご視聴ありがとうございました。良ければチャンネル登録をお願いします。高評価もぜひ。ではまた次回の動画で。